はい、本日も始まりましたコレパー放送局。はい、今回はローソンが5等分の花嫁のねグッズを販売するということで、こちらの情報をお伝えしていこうかなと思います。はい、今回は映画5等分の花嫁の関連グッズ、こちらが2022年5月26日木曜日からローソン店舗にて販売をするということで、こちらのグッズが今ちょっと話題になっている木漏れ日アートっていうねデザインのグッズになるんですけど、結構いろんなショップさんで木漏れ日アートのデザインされたグッズが販売されてるみたいですね。ローソンでも木漏れ日アートのグッズを販売するということで、こちらの方早速ねお伝えしていこうかなと思うんだけど、まず一つ目が木漏れ日アート A4 クリアファイル全2種類、サイズが 220×310mm、 素材が PP でできてるんだけど、2種類っていうことでね、クリアファイルと2種類ちょっと少なめな感じだよね。で、各550円の税込みで販売、ちょっと高いかな、4枚400円ぐらい、まあ大体400円ぐらい、まあ1枚500円ってなるとちょっと高めではあるけどって感じがしますよね。はい、続いてが木漏れ日アートの B5 下敷き、こちら全8種類、サイズが 182×257mm っていうことで B5 サイズですね。で、素材が PP で、中身の判別はできませんっていうことなんで、ブラインド形式ですよね。で、また8種類ということなんで、1か2のミク、四つ葉、いつきで、集合が ABC の3パターンあるみたいです。結構推しキャラ当てるの厳しくないですかね、8種類あるとね。はい、そんな感じですよね。で、こちらはね660円の税込みで販売っていう風になってます。下敷きちょっと高い気もするんだけど、どうなのかな、660円からちょっと俺は高い感じがするな。うん。で、ラストが木漏れ日アートアクリルキーホルダービッグってことで、全5種類、サイズが 180×70×3mm、 素材がアクリルと金属等でできてるっていうことで、こちら値段が各1760円の税込み。さすがにやっぱりアクリルキーホルダービッグって言われてるだけあってね、お金もちょっとビッグサイズだよね。はい、なんか高めではあるよね。物自体は良さげな感じはするけど、まあサイズが18センチ、高さ18センチだから、まあまあ高さはあるよね。こちらが5月の26日木曜日から販売されるんだけど、ちょっとね場所によっては到着日がね違うみたいですね。着店日って言われるんだけど、5月26日木曜日に到着する場所は宮城、福島、関東、中部、関西で、27日の金曜日は青森、秋田、岩手、山形、北陸、新潟、四国、28日土曜日になるのは北海道、九州、中国地方ということで、3日に分かれるって結構すごいことだよねとか思うんだけど、でこれがね、あの県と県じゃないなんだろう、集合みたいなね、どこどこ地方みたいな感じの、一瞬うんとか思っちゃったんだけどね。はい、まあまあそんなのはいいんですけど、はい、そんな感じで26日から販売、順次販売ということで、まあ自分がいる場所によっては27、28日になるかもしれないっていうことだね。なるほどなるほど。まあ僕のところは26日の木曜日に販売されるみたいなんでね、いいかなと思うんですけど、ということで今ねちょっと人気のね木漏れ日アートのデザインされたイラストを使った5等分の花嫁、1か2のミク、四つ葉、いつきのキャラクターが乗ったデザインのグッズになります。ちょっと僕は今回は木漏れ日アートのねアクリルキーホルダービッグがありかなって思うんだけどね。これしかもあれですよね、ブラインド形式じゃないもんで、欲しいキャラが、推しキャラが買えるっていうのはちょっとありかなと思います。はい、そんな感じでね、よければ26日以降にねローソン店舗で販売してますので、よければお買い求めください。はい、そんな感じで終わります。バイバイ。